ったら本当に本当に謝るよ。考えてみたらこらえきれぬほどのあくびじゃなかったものだけど一つだけ言えるのはくしゃみじゃなくてまだよかったよね。だってそうだろうそうだろうそうなんだってばさ。もしもあの時僕が君の前でくしゃみしちまってたら私のバースデーキャンドルライトの炎が全て消えちまってたものね。くしゃみじゃなくてよかったよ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 。いくらにしても